り浮かんでる新庄客とくみんな誘ってあの子誘って連れてきて日本全国エルセイ楽しいエルセイ楽しい連れてきて海外進出お互いにしたいデート世界を知ってるぜ楽しいレイキを猫なりたいでる猫いつらいのは今日からお前も入信だもこうやって降臨できて嬉しいです。でここのなんかねイメージキャラクターがミラタンっていうあのそこにでっかいのいるの分かりますか？あの入場してくるときにそうだからミラージュランドのミラタンとキャンディーランドのプニタンとすごいなんかこう親近感があるようなでもなんかこうあの私もキャンディーランドの女神としてここミラージュランド盛り上げていけれるように頑張ります。皆さんよろしくお願いします。簡単にはまあ石川県のご当地アイドルとしてあのもともと活動もしていましていろいろ全国東京アイドルフェスティバル行ったりとかあとフランスジャパンエキスポ行ったりとかメジャーデビューしてオリコン3位になったりとかいろんな活動もしてました。で今はですねこうやってソロのアイドルとして活動してます。でグラビアの活動もしてましてこの間は週刊プレイボーイの雑誌にちょこっと載ったりとかあとは今インスタグラムも12万人無事超えましてまあ、まだまだこれから頑張っていきますので皆さん応援よろしくお願いします。それではまだまだ楽しんでいきたいと思います。次の曲、サビの時に私がこうやって手を振り上げる振り付けがあるのでそう前のねちょっとカメラ持ってる皆さんもなんか余裕があったりとかしたら一緒についてきてほしいです。後ろの皆さんも一緒に拳を振り上げて一緒にサビの時においおいおいっていう風に言ってまだまだ楽しんでいきましょう。それでは次の曲リアルファイトクライマックス。
きツイートでつぶやいたんだけど 9.1 富山大会、すごいプロレスが好きだから、なんかちょっとキャンディーランドとミラージュランドでちょっとかぶってるじゃん。でミラータンとプニタンだからちょっとかぶってるから、これ勝負つけなきゃなとかって思ってたんだけど、こう目の前に現れたらめっちゃミラータン可愛いからね、ちょっと倒せないですわ。でもあと多分倒したらこれ大問題になりそうなので、はい、ということで皆さんこのまま楽しんでくれる、大丈夫ですか、体力ある、あ、バイバイお、まだ体力あるみたいですね、じゃあ行けます、お、まあまあまあ、ということであとね、まあ、プロレスも好きって言ったけど、あ、じゃあミラタンでした、皆さんありがとう、ミラタン20分一本勝負だから、まだ私がリングに立ってるということは私の勝ちでーすごめんミラタン。まああとね、今日はね仮面ライダーの放送日切り替えっていう9月1日、いつもね私仮面ライダーのベルトつけてるんですけど、今日はね仮面ライダー01の放送第1話開始です、令和のね。で今日はねちょっとジオワのベルトしか私まだ持ってなくて、そう01はねまだちょっとねずっと東京遠征をこういろいろ毎日毎日いろんなところ行ってて、それでねまだ01を手に入れてないので、早く手に入れた姿で皆さんの元に降臨したいなと思います。じゃあ、まあ、ミラージュランドということで、まだまだねこの後も楽しんでいきましょう。じゃあ次の曲ですね、次の曲はこっちに行ったりあっちに行ったり一緒についてきてください。それゆけキャンディーランド、スマイスマイスマイ
丈夫ですか？怪我してない？よかったです。じゃあ皆さんもあと1曲、最後の1曲ここで歌って、キャンディランド今日のミサをこちらで終わりにしたいと思います。今日もね、ミラージュランド本当に来れてすごくすごく嬉しい。あのね、ちょっと雨降ってきてませんか？大丈夫？カメラ壊れるのをちょっと頑張りましょうね。壊れるけど、壊れちゃう、壊れないように頑張って、ちょっとね、自分のね、ちょっと物守ってください。皆さんもね、あのちょっと風邪ひいちゃうかもしれないけど、まあこんだけ動いてたら多分大丈夫でしょうね。まあまあこの後ね、あおにゃんもいるし、きっと晴らしてくれるでしょう。まあ私もね、この後次の曲、晴れた空の日曜っていう曲で、皆さんと最後にもう一曲楽しんで、そして終わりたいと思います。皆さん今日も本当に本当にありがとうございました。それでは歌います、晴れた空の日曜。
特にともグッズ販売、そしてね、今日はと撮影会が ありますグッズ販売の時に予約を受け付けてます。30分間で私服、1回5000円でやってますので、もし気になる方がいたらぜひグッズ販売の方にお越しください。それでは皆さん本当に本当にありがとうございました。またのー